はい、この動画では因数分解1ということで、因数分解の公式を3つやっていきます。ただ、3つあるんですけども、これは新しく出てくる公式というよりは、乗法公式、展開の公式ですね。展開の公式を逆に使ったものなので、そこがきちんと頭に入っていれば、ここは何も特別新しいことではありません。なので、ここでちょっと自信ないなってものがもしあったら、乗法公式の方に必ず戻って復習をきちんとやるようにしてください。いいでしょうか。3つですね。気をつけるべきは、これですね、1番と2番よく形似てるんですけども、ここの符号が足すの2乗なのか引くの2乗なのかに変わってくるよっていうところと、2乗の差、なんとかの2乗引くなんとかの2乗は和と差の積になりますよ。逆ですね。前回の逆のことを実際にやっていきますよっていうところです。いいでしょうか。では、括弧1番、まず、因数分解をしていこうって思ったときに、どこに着目をしてほしいかっていうと、この4っていうのが、2の2乗だなっていうのがパッと頭に浮かぶと、こっちかこっちの公式1番か2番使うんじゃないかな。で、かつ、ここはプラスですよね。ってことは、1番使いそうだなってことをちょっと浮かべてほしいわけです。で、実際にちょっと1番の形に近づけていくと、4x っていうのは 2×x かけ2ですよね。で、4っていうのは2の2乗とかけるわけです。そうすると、あれで見ると、丸の2乗 x を丸だとすると2を三角と見てやってこの形になるわけです。丸の2乗足す2かける丸かける三角足す三角の2乗、これですね。これは丸足す三角の2乗、すなわち x 足す2の2乗になりますよっていうのが答えになってくるわけです。いいでしょうか。どこで気づくかっていうポイントは、4が2の2乗であるっていうところと、プラスの符号ですね。で、括弧2番も同じような形です。49。ここで、どんな数字かっていうのが、パッと反射的に言えれば、数学のセンスが少しずつ身についてきている証拠じゃないかなと思うんですけども、49っていうのは7の2乗のことですよね。で、かつここがマイナスってことは2番の公式使えないかな。もし2番の公式に当てはめるなら、丸と三角がそれぞれ何になるかなってことなんですけど、x が丸で三角に7が入ればいけるんじゃないのっていうのを考えてみると、x の2乗引く 2×x かける7足す7の2乗としてやれば x 丸ですよね。丸の2乗引く 2× 丸7が三角ですが足す三角の2乗、いけてる感じですね。これは丸引く三角の2乗、すなわち x 引く7の2乗となるわけです。いいでしょうか。で、括弧3番、これもですね、25っていう数字、こいつもすぐに反応できるようになるといいですね。こいつは5の2乗ですよね。そうすると、これ丁寧に書くと、x の2乗引く5の2乗になるわけです。つまり2乗のその形ですよね。x が丸、5が三角だと思ってください。そうすると、2乗の差は何だったかっていうと、和と差の積でした。和と差の積でしたね。なので、そうすると、x 足す5、x 引く5、それぞれ和と差の積になりますよということです。いいでしょうか。なので、今回因数分解の公式をこうやって3つやりましたけども、特別新しいことじゃなくて、ちゃんと乗法公式が頭に入っていれば、展開と因数分解っていうのが逆の操作になりますので、それぞれ公式がただ左辺と右辺が変わ
わってくるよっていうそれだけになりますので、ぜひこの因数分解の公式、すなわち乗法公式ですね、そっちが頭に入っているかチェックをして